1番、2番、3番、4番、6番、5番です。スタートしました。予選の第7レース、ただ今のスタートにおきましてフライング艇があります。お手持ちの投票券どうぞ大切にお持ちください。ただ今のスタートにおきましてフライング艇があります。お手持ちの投票券はどうぞ大切にお持ちください。なおこのレース2号艇の伏見俊介、2番はフライングのため欠場です。2番に関する投票券発売額と同額で返還いたします。どうぞお手持ちの投票券大切にお持ちください。1番、2番、3番、6番、アウト、4番、5番です。スタートしました。予選の第4レース、ただ今のスタートにおきましてフライング艇があります。お手持ちの投票券どうぞ大切にお持ちください。このレーススタートフライング艇があります。お手持ちの投票券はどうぞ大切にお持ちください。なおこのレース4号艇の中山翔太はフライングのため欠場です。4番に関する投票券発売額と同額で返還いたします。どうぞお手持ちの投票券は大切にお持ちください。1番、2番、3番、6番、4番、5番です。スタート3秒前、スタートしました。予選の第3レース、スリット後覗かせる2番と6番です。インから伸び返す1号艇の堤の外を握った2号艇の高倉、刺してくるのは6号艇の大上拓人、バックストレッチ2号艇の高倉和人が先頭、迫ってくる6号艇の大上拓人、スタートは前提正常でした。さあ2番の高倉、へさきをかけていく6号艇の大上、直線コースから1周2マークの旋回、2号艇の高倉がトップで旋回する、6号艇の大上のサーシハンドル、ホームストレッチ2号艇の高倉に食い下がる6番の大上、2号艇6号艇並走、その後ろ定間離れての3番手は4番の山下、追走する1番の堤。レースは2周1マークの旋回、2周の1マーク6号艇大上の外、握った2号艇の高倉勝人、バックスレッジ先頭は6番の大上です。6号艇の大上拓人が先頭、2号艇の高倉勝人2番手、そして3番手が1番の堤圭介、後続は3番の山口、5番の吉崎です。なお現在構想中、1号艇の堤圭介は妨害のため失格、1番は妨害のため失格となっています。また4号艇の山下は落水のため失格となりました。1番、2番、3番、5番、6番、4番です。スタート3秒前、スタートしました。特殊戦の第10レース、1号艇、2号艇、3号艇がスタート踏み込みました。さあ1周1枠の旋回、インから逃げる1号艇の高倉、3号艇三浦の幕出しは流れた、サシのハンドルは2号艇の飯田翔吾、バックストレッチ1番の高倉、2番の飯田、1号艇2号艇並走、差がなく追走は4番の加藤、スタートは前提正常でした。先頭争いとなりました1周の2マークは2号艇の飯田が先行する、1番高倉のサーシハンドル、ホームスレッジ刺した1号艇の高倉和人、1番の高倉先頭です。その後ろ2番手は2番の飯田翔吾、上位2艇は1番と2番、後続は6番の川原、5番の黒井、そして3番の三浦。なお1周の2マークにおきまして4号艇の加藤翔馬、転覆のため失格、4番は転覆のため失格となりました。1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。予選特選第11レース、除いたスタートは4番の金子、インからは1号艇の渡辺、さあ4号艇金子の幕に抵抗した、1号艇の渡辺、内側空いた、刺してきたのは5番の村松、2番の和田、バックストレッチ、さあ並んだ2号艇の和田、5号艇の村松、差がなく追走は4番の金子、スタートは前提正常でした。直線一歩かわす2号艇の和田拓也、1周2マークの旋回、トップ旋回は2号艇の和田、5号艇村松の差し、ホームスレッジ差した5番の村松、2号艇の和田、5番2番、その差わずか一定審査となっています。先頭は5号艇の村松修司です。そして2番手が2号艇の和田拓也、その後ろは4艇が固まっています。レースは2周1マークの旋回、トップで旋回は5号艇の村松修司、2番手が2号艇の和田拓也、上位2艇は5番と2番です。その後ろ3番手は6号艇の山口幸喜、追走する3号艇の伏島祐介、後続は4番の金子和幸。なお2周の1マーク付近におきまして1号艇の渡辺和正、転覆のため失格、1番は転覆のため失格となりました。
1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタート3秒前、スタートしました。予選の第4レース、ほとんど差のないスタートとなりました。一周一番の旋回、インから逃げる1号艇の宮内、握ったのは3号艇の高倉、刺してきたのは2号艇の中田達也。おっと、一周の1マーク、アクシデント発生となってしまいました。スタートは前提正常でした。なお1周の1マークにおきまして、4号艇の横田高光は落水のため失格、4番は落水のため失格となりました。1番、2番、3番、6番アウト、4番、5番です。スタートしました。予選の第9レース除いたスタートは1番、3番、6番。さあ、スリット後伸ばしていく1号艇の大江拓人、1周の1マーク、インス先前、刺していくのは2号艇の加藤、6号艇の和田、間を割ろうとする3号艇の伏見。1周の1マークアクシデント発生となってしまいました。スタートは前提正常でした。1周の1マークにおきまして、4番の溝口美希也は転覆のため失格、4番は転覆のため失格となりました。1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。一般戦の第3レース、さあ、スリット後は揃いました。1周1マークの旋回、インから逃げる1号艇の山川貴博、握ったのは3号艇の飯田翔吾、刺してくる4号艇中田達也。バックストレッチ1番の山川貴博先頭、スタートは前提正常でした。先頭は逃げた1番の山川貴博、その後ろは同期の地元コンビの2番手、接戦となっています。4番の中田、3番の飯田、一緒の2マーク2番手は4号艇の中田が先行した。3号艇の飯田を振り切った4号艇の中田達也が2番手です。3番手が3番の飯田翔吾、その後ろは5番の加藤、6番の横田。なお一緒の2マーク回ったところでアクシデント発生となりました。2号艇の川原博明は転覆のため失格、2番は転覆のため失格となりました。1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。準優勝戦の第9レース、さあ、スリット後のつかせる1号艇の中村明人も、一周1マークの旋回、インから先前、1号艇の中村、刺してくるのは2号艇の黒い。一周の1マーク危ないし、アクシデント発生となってしまいました。スタートは前提正常でした。なお1周の1マークにおきまして、3号艇の小林亮太、転覆のため失格、3番は転覆のため失格となりました。